はい、速稼塾の久保です。今日もね、いただいたコメントに返信させていただきます。まずね、ここにようさんっていう方が5時間ぐらい前にコメントくださってるんですよ。やっぱりダメだ久保はって書いてますね。ダメなんですよ。ですんでね、こちらの方にぜひダメな久保にはこちらの方にマークをしていただければと思います。ダメなのにいっぱい見に来てくださって本当ありがとうございます。恐縮でございます。本当に愛想つかしたらね、来てくんなくなると思いますんで、まあそれはそれでしょうがないかなと思います。私よりも素晴らしい YouTuber さんね、たくさんいるんで、そちらの方に行かれた方が人生豊かになると思います。次、マー君レオンさんですね。また見に来ていただきました。恐縮でございます。毎日何回も動画出して再生回数増やしてるだけだよな。うん、再生回数はね、そうなんですよ。 YouTube やってて再生回数がゼロでいいですよって人はいないんですよね。ただ再生回数をね、狙ってるのとはちょっと違うんですよ。再生回数を狙おうと思ったらちょっと別のことをやらないといけないんですよね。例えばね、私の再生回数狙いの動画っていうのはナイトライダーなんですよね。やっぱり10万再生とかよく出してくれるんで、これが出てきたら私がね、なんだ再生回数狙いに来たなと思ってください。まあもともとこのナイトライダーチャンネルにしようと思ったんですけどもね、私の乗ってる車というか、最近また車には乗ってないんですけども、まあこの車があるよって感じですよね。中もきちんと再現した、もう本当にね、これ憧れの車でしたけどもね。これが出てきた時は私再生稼ぎです。でこの動画とかもうほんと1万再生とかもいかないんですよ。ですんで、再生回数狙いにしてはちょっとね、しょぼいと言いますか。うん。結構ね、なんかね、言いたいことがたくさんあるんですよね、おせっかいにもね。で、反応してくださる方もいるんで、ね、やっちゃうみたいなね。さすがに気がついてる人多いよ。そうですね。うん。多いんじゃないか。アンケート取ってくれたみたいですね。気がついてる人、おーってからね。で、FX 進めてるし、無責任だなと。そうですね。まあ、責任は取らないですね。何も。無責任、この上ないですね。とにかくね、こう、うん、責任を回避することに長けてるわけですよ。で、FX 進めてる人はみんな、まあ、無責任だなという判断だと思いますけども、まあ、FX でね、勝ててる私の身としては、FX 進めちゃいますよ。FX で私が勝ってなかったら進めないですけどもね。まあそのぐらいですかね。はい。でも本当言われてること両方ともごもっともですんで、こちらの方にね、こちらの方にぜひ、ダメな久保にはこちらの方に印をしてくださいね。ありがとうございます。